例えばした僕があなたを一人残すようなら、そんなことをしなくちゃならないのなら、あなたの人生分の手紙を書いて残すよ。思い出とごめんねとありがとうの詰まったなんだか暗い話みたいになってるけど、それくらいに思っているよってことさ。永遠に続く日々の階段を共に描き残す記憶を